さあ、ここで本日はゲストにいらっしゃっていただいております、小説家の道尾修介さんです。よろしくお願いします。道尾です。よろしくお願いします。お願いいたします。道尾先生とは、もう本当に10年あったんですけど、ある頃7、8年ぐらい前です、ね、あれさっきタモリクラブで、ご一緒したことめちゃくちゃ前に、一度ご一緒させていただいて、クイズの回ですね、クイズの問題を作ってみるみたいな、クイズ王の考える、そのクイズの構文みたいなのを習って作るみたいな回があって、それでご一緒させてもらって、その次もあるんですけど、改めて道尾先生のこれプロフィールございます。1975年東京都生まれ、オフィス用品商社で営業職として勤める傍ら、2004年セロメで第5回ホラーサスペンス大賞特別賞を受賞し、小説家デビューと。そうなんですね。結構じゃあ働いてたんですね。あ、そうです、営業マンをずっとやってまして。あ、そうなんですね、はい、でも学生時代から書いてたってことですか。19の時に書き始めたんですよね。それでデビューしたのが29だったんで、丸10年でデビューできたから、ね、はい。こういうのって漫画家先生とかに聞くんですけど、その、出すわけじゃないですか、投稿して、はい、新人賞みたいに出すわけですよね、うん、別に小説家って持ち込みとかあるんですか。昔はあったらしいですよ。あ、そうなんですか。最後の持ち込みデビューが京極夏彦さんだっていう。あ、そうなん、京極先生、そうなんですね、あとはもうキリがないもんで、はい、ほとんどの出版社は受け付けてないですよ。なるほど。持ち込もうとした人がいても、これこれこういう新人賞があるんで、そこに送ってくださいって、ね、なるほど、はあ、そういう感じなんですね、はい。もうすごいです。本格ミステリー大賞、日本推理作家協会賞、日本推理作家協会賞、大藪春彦賞、山本周五郎賞、直木賞、もうまだ取ってない賞は何かあるんですか。これは随分、ああこれ随分取ってますね。あれですよ、賞って文学賞ってこう順番があって、はい、直木賞を取ってしまうと、もう最後なんですね。あとはもう何もないです。あとはもう分かる、瞬間翻訳されて物価賞とか取るしかないってことですか。世界を取るしか、アドバイス賞とか、もしくはもう大ベテランが取る、はい、賞はまだあるんじゃないですかね。ベテランが賞取ることあるんですか。ベテランしかむしろ取れない、もうなんちょ名前もう僕あんまり書けないんで覚えてないですけど、なんとか、なんとかって賞がありますよね。はい、それはなんかその功労賞みたいな感じってことですか。いや、一応作品に与えられることになってますけど、やっぱりそこまでの功労ももちろん感じじゃないですかね。デビュー以来300作品以上書いてると、うん、柴蓮太郎賞だ、思いました。あ、そうなんですね、はい、柴蓮太郎賞は確かベテラン向けの賞だった気がしますね。ああいうのって賞の名前ってそのどういう基準で冠されるんですか、あれって。本当ですよね。直木賞だって直木13ってこうね、あ、直木35で売れたから35、はい、その人の作家の名字だって知らない人もいますからね。そうですよ、35全然知らないですよね。読んだことない。芥川はなんとなく、ね、はい、南国太平記なんか誰も読んだことないですよ、周りで。あ、なんでなんですか。なんか、まあ柴先生とか、そうかそうか、うん、山本周五郎は、そうか、すごいか、うん、不思議っすね。いや、でもなんかいつか自分が死んだ時にこう道尾修介賞とかできたらむちゃ恥ずかしいですよね。僕がジャッジするわけでもないなんかさ、自分で作った感じありますよね。そのいろいろ功績が、だって直木賞も芥川賞も菊池寛が作ったわけだけど、許可取ってないですもんね。遺族に許可取ってんのかな、こういうのって。たまに気になるんですよね。あ、なるほど。あ、すごい、300作品。あ、いや、これもっとですか。30いくつですね。ちょっと待ってください。10倍ぐらい。いや、9割増し。僕デビュー20年ぐらいなんで、これ300ではない。1年に。あ、本数だから。1年に15本出してる。缶で言ったらってことなんですかね。30冊ぐらいは出してる。はい、短編とか、まあ、1冊の本に6つ入ってれば、まあ、それで6作品と数えるなら、はい、ただ300は言い過ぎじゃないですかね。これどこ情報なんでしょう。まあ、今日は300にしといてもらってください。今日は300で。すごい。数字が出ればいいので。300っていうとやっぱね、本当執筆作業忙しいんじゃないですか。いや本当ですよね、寝る時間が300って非常にすごいですね。でも今も書いてなきゃダメだから、はい、年 4,5 作出す人ってそんな多作な人いるんですか。いや違います、これ年15冊です。15冊か。15冊ってすげえな。一月1冊以上。そのラノベの人とかってすごい早い人いるじゃないですか。赤川次郎さんなんかもう読者が読むより書く方が早いって言いますからね。へ、どのぐらい言ってるのかな。一番多そうですね、300ってすごいな。それはさすが、そうか、300冊ってそうか、異常ですね。年、でも年1冊2冊でもすごいですよね。うん、そうですね、年1から2でやってますね。それでもすごいですね、ずっともう途切れずに。はい、途切れず今とかはやってます。取材期間とか構想期間があるわけじゃないですか。はい、
あでも僕同時にやるんで、思いついたらわーっと書き始めますし、取材が必要になったらいつでも行くっていう。はあ、もう常に書いてるんですね、はい、もうそうやって働く期間、書く期間を決めるんですか？1日でこれだけは書く、これ時間取るみたいな。あ、大体書くときは僕ら400字詰めの原稿用紙でいまだになぜか数字枚数計算するんですけど、はい、まあ、10枚で決めてますね。11枚2枚書くともう翌日の直しがものすごく増えて、なんかやっぱり筆が乱れるみたいになっちゃうみたいで、集中力途切れちゃうんでしょうね。なるほど、うん、それ決めてます、ね。これって、まあ、今回この N という作品でも、これってちょっと前、2021年ちょっと前でしたっけ。なんか僕調べたらなんかちょっと前って書いてあったんですけど、はいはい、最新刊ではないですね、はあ、これ TikTok で話題っていうのがもう最近本当に本屋さん行くと帯にこの単語がすげえ出てくるんですけど、うん、やっぱ TikTok 売れはあるんですか？ ありますね。やっぱり健吾さんっていう、はいはいはい、書評、はい、本の紹介の TikToker の方がいて、はい、Nもすごく紹介していただいて、はい、もうでも TikTok 売れする作品って、うん、やっぱ TikTok 短い動画の中で食いつきあるフックがある作品じゃないですか。そうですね。その前、筒井先生の本がめっちゃ売れた時も、やっぱあれは多分あれですね、残像に口紅をかな、そうですね、残像に口紅をが売れた時もやっぱ文字が一個消えていくとか、うんうん、トリッキーさがある本がやっぱ売れるというか、うん、そうですね。こう一言で伝わるサウンドバイトみたいなものがある、はい、こう N の場合は6つの、はい、もう6の会場で720パターン、ね、720通りの読み方ができるっていう、はい、うん、こういう僕もなんか変わった本はやっぱ好きだったんで、うん、言ったらパビッチとかの、風の裏側かな、どっちからから読めるとか、うん、多分小津原一先生もそれ書いて、そんなの書いてたんですけど、うん、そういうのってやっぱ昔その番組とかで変わった本、面白い本ないですかって聞かれてプレゼンしてもらうみたいな仕事多かったんですよ、うん、でもそれって面白い本というよりも変わった本がやっぱ受けるんですよね、そうなんですよね、うん、どうしてもなんか普通にストーリーが良かったとかも、それって泣けますかとか感動しますかとか求められて、はい、単純にその設定が好きとかだけだと、ええ、なんか意外と伝え、多分まあプレゼン能力が低いからなんですけど、うん、どうしても良さを伝えられない、うん、やっぱ変わってる、他ともう一味違うとかの方がやっぱ TikTok だから売れてんのかなってめっちゃ思いますね。そうですね、まあ、ただ今本当に1億そう書評家みたいな、こうネットでいくらでも言えるんで、はい、売れた後にこう TikTok でも何でもきっかけは何でもいいんですけど、はい、売れた後に面白くないとものすごい叩かれるんですよ。うわー、叩かれるんだ。黙っとけって話ですけどね。本当に変わっていて面白いっていうのが絶対条件なんですよね。あれ、その書評投稿サイトみたいっぱいあるじゃないですか、あの書評がとか感想がめっちゃどっかのコピーみたいな、あれどういうつもりなんですかね。いや、あれ読むの俺結構好きなんですけど、これどっかで誰か言ったやつまんま書いてるよなみたいな、書評家みたいな人すっげー多いですけど、僕がいつも思うのは、はい、その中で割と、まあ、僕はすごく自分が面白かった作品について、はい、クソコメントを見るのが好きなんですよ、映画とか。誰か この面白さを分かってないやついないかなと思って、はい、1点レビューとか探すんですけど、はい、そういうので見つかるのが結構ウォナビー作家というか、はい、作家志望の人が多いんですよね。それがすごく残念で、なんでかっていうと、そういう姿勢で作家になれた人に一人も会ったことがないんですよ。なるほど。だからそれ見るとちょっとやっぱり、あ、申し訳ないけどちょっと見方を変えないと、なるほど、ずっと作家志望のままじゃないですかね、なんてね思ったりしますよね。もう最初から分かったってつもりで、うん、もう私はもう分かってるんで、うん、もう今売れてる人より作家性が高いのでこれぐらい言えちゃいますよみたいな感じなんですかね。だから僕らなんかもやっぱりデビューできるまでは全ての作家さんにもう心の中でひれ伏してましたからね。その姿勢はやっぱり大事ですよね。もう素人が黙ってもらしいですよね。僕はそんなこと言わないで、ね、いやいや、まあ、じゃあ代わりに言いますよ。素人が黙ってるから、ね、いやもうよくあんな書けるなって思うんですよね。すげえ長文書いてるじゃん。いや、まあそうですね、まあ熱はあるんでしょうね、はい、そうなんですね、うん、これってでもこれって俺もうまあ見て知ったんですけど、連載されてたんですか？そうです、文芸誌に。どういう、それって連載始まって、あ、今回、はい、あ、道夫先生の作品載ってるとか文芸誌読むわけじゃないですか、うん、でまあ翌月とか読むわけじゃないですか、はい、その時点ではまだつながりはこれ、うん、この単行本順で連載をしてたんですか？
あ、いや違います。違うんですか。また連載した順番は違うんですけど、だから連載で読んでしまった人は一つの読み方しかないんですよ、はい、順番が、はい、だから申し訳ないなと思うんですけど、もう連載の時点で単行本はこの形にして、はい、こう6つの章どの順番でも読めるっていう形にするって決めてたんですけど、それ連載始まった時はそれを明かしてるんですか。それじゃなく、あ、明かしてないんですよ。短編として完結してるわけですよ。だってそうなんです。だから連作短編集として雑誌を追いかけてきてくれた人は読んでいたんで、この楽しみ方は実はできてないんですよね、はあ、ただまあ、はい、単行本が出た時に違う順番でその人も読んでくれたりして、はい、そうすると全く違う世界観なので、はあ、そういうのを楽しんで、くれてますね。もうすでに単行本の時は2週目っていう。これもし映像化の話が来たら、確かにどれ で、ね、撮ってもらうんですか。あれバンダースナッチでしたっけ、ネットフリックスで、はい、こう自分で昔のゲームブックみたいな続きが自分で選べるっていうのがあったじゃないですか、はい、あんな感じで、やってもらいたいですね。でもそうすると、うんうん、そのこの読み方と A の読み方と B の読み方で、はい、道夫先生の中でも多分この人がやった方がよりオチまで綺麗にはまるとか、うん、こっちの俳優さんがやった方がこの振りが効いてるとか、うん、変わる時ないですか、うん、読み方によって、うん、もちろん同じ人でもいいですけど、なんか言ったら読み方変えたら、はい、世界観背景とかも変わる瞬間があるから、これ、うんうん、どうするのかなっていう、まあ、でも多分できると思いますよ。はい、6つ、この各章を映像版を作るじゃないですか、はい、それでこうどの章を読みますかを画面上で選べるようにして、うん、そういえば配信か、全く同じことが。なるほど、わ、それすごいですね、うん、720倍再生回数もあるわけですもんね、理想的には。そうですね、何週も何週もすげえことですよね。映画館とかで6カ所で上映して回ってほしいですね。本当ですね。もともとこの本を書くときに、はい、ちょっとヒントになったものがあって、はい、イギリスで売ってるらしいんですけど、おもちゃがあって、はい、24枚の風景の絵があるんですよ、はい、その24枚の風景の絵はどの並べ方をしても成り立つんですね。これでこう計算してみると、パターンは24の階乗、24×24×24×24 を24回かける、はい、そうするとあれなんですよ、地球上の全ての人間が1秒に1回並べ替えたとして、全部のパターン試し終わるとどのぐらいかかると思います。僕ちょっとびっくりしたんですけど、24、23、20、いくつだ、もう計算頭じゃ全然無理だな。1000万年以上かかるんですよ。へえ。24枚のカードを全ての並べ方を試すのに、全人類が1秒に1回並べ替えたとしても1000万年以上かかる。じゃあそのおもちゃ同じの絵を見たことあるとかほぼいない、ほぼいないってことなんですよ。だからこれはもう6の会場で、はい、N の場合は6の会場で720通りで、はい、まず周りの人は同じ物語を体験してないってことになるなっていうふうに思ったんですね。でもこれだからもう渡されて当たり前ですけど、通して読まなかったですよね、うん、そのやっぱそれが一番多そうじゃないですか。そうですね、だからそれを避けるために、逆にパッとめくっていくといきなり逆に印刷されてるんですよ、はい、一章目からもう、はい、だからスッとそこに入れないんですよね。だからもう、じゃあこっちどれが一番多いんですかね。ですね、やっぱりでもやっぱ通して読んでる人が多いのかなと思ったんですけど、ただ投資で読むのはまあ物理的に不可能なんですよ、ね、ああ変えなきゃいけないから、はい、で基本的にこう最初に各6章それぞれの冒頭の1ページが載っていて、最初メニューとかですね、はい、でどこを何ページ行ってくれどこに進みますかっていう、はい、これでいっちゃうんだよねやっぱ、うん、でこれに例えば1つ2つ章を読むと、はい、で他の章の冒頭のページを読んだ時に、はい、あれこれってさっき読んだあの人のことかなってこうちょっとフックがあったり、はい、でそこに飛ぶ人もいれば、むしろそこを最後に残しておく人もいれば、いろんな読み方があるみたいですね。どの段階どのぐらい頭の中で組み立てたら書き始められるもんなんですか。これあれなんですよ、ちゃんと考えると無理なんですよ、はい、まあ720通りは試すのは無理ですよね。ちゃんと考えると無理なんで、もうなんかもうそこ感覚でやるしかなくて、はい、例えば羽生さんの将棋の羽生さんのこう対局感みたいな、はい、なんとなくふわっと見えてる、そうですね、綺麗な形になるかどうかのなんとなくの世界でやっていくしかないんですよね。まだこことここ繋がってませんけどって言われたことないです。あ、それはないですないめっちゃ作してくれる、こっちの話とここどうなんですかね、見ないですか。クソコメントなかったですか。いや、ないですただいろいろ仕込んだものが気づかれてないところも実はあったりして、こう例えば A という章と B という章があって、
A という章を読む前に B という章を読むと、はい、この B の章の中に存在するある生き物の形が大きく変わる、うん、そういうのを実は細かくいろいろ仕込んであるんですけど、こう読む人は自分の思った通りの読み方をして、はい、まあ、それが一つの大きなストーリーなんで、はい、なかなかあのさっきの僕と一緒でその違う順番で読んだ時の想像ってもうしにくくなっちゃうんですよね、うん、だからその辺は出してみて、あ、そうか、もうその人はその順番で読んでるから、そういうところに逆に気づかないんだっていうのは思いましたね。考察サイトめっちゃ多いと思うんですけど、はい、見るんですか？あ、僕は見ないですね。あ、ここに気づいてくれたとか、あ、ここ変なこと考えてんなとか、そういうのは見ないですか？僕はなるべくネットのは見ないです。これもう話題になっちゃうと次どうなんですか？さすがにその出演者さんは言わないですか？まあ720年次7の会場行きますみたいな。さすがに来ないですか？あの同じコンセプト2回やるのはきついですね。ただあのいや、そこは先生5040通りどうですか？5040行きませんかみたいな。今あの一つ考えてるのが、はい、次あのアルファベットの I っていうのを考えてるんですよ。はい。おー、 I はまあ、はい、一人称の I、はい、で、2つの大きな章で構成されていて、はい、まあ、どっちを先に読むか、はい、で大きく結末が変わるっていうのを考えてて、ほう、それは愛っていうタイトルで考えてますね。すごい、めっちゃ明かしましたね。そうですよね。全部言っちゃいましたけど、変わるパターンなんですね、やっぱ。はい、結末が変わる。完全に今回は結末が変わるパターンでやろうかなと思ってます。読む順番で。はい。変わるんだ。一個、まあ、うん、そうか。すごい、全然想像つかないですね。うん、1個の章を先に読んだら大振りになる言葉が大落ちになるってことですよね。だって、まあ、具体的に実はどうするかも全く決めてないですけど。いや、もうそれで走り出すんですか？なんとなく思いついただけ。それやっぱストックしておくんですか？これなんかこういう構想あったら面白いな、こういう遊びってまだやってなさそうだなみたいな。そうですね、もういつもなんか面白いことないかなって考えてます、ね、これストーリーを考えると全然違う頭の使い方な気がするんですけど。あ、そうですね、この言葉ってすごい響くなとは違うじゃないですか。そう、まあ、あるものを全然別の使い方をするみたいなことが昔から好きなんですよね、はあ、そういうのは自然に考えちゃうんですよね。自然になんだ、うん、わ、これで愛もうどうにもなんなくてすいません作れませんでしたったら俺めっちゃ怒ります。今すげえ気になってんのに。ちょっとやっぱ難しかったですね、勘弁してほしいですけど。はい、そしてこちらあります、楽曲制作をされている、これはどういうことなんでしょう？いや、僕あの音楽はずっと実は小説より長くやっていて、一応ソニーからデビューはして、プロなんですか？はい、すいません、まあ、全然売れてないですけど。いや、不勉強で。そう、もう趣味とかじゃないんですね。そうですね、一応お仕事でやらせてもらって。すげえ。でもあのこの間あの、はい、講談社から聞こえるっていう同じ N と似たような、はい、こう体験型のミステリーを出してるんですけど、はい、それはあのそれぞれ あの本の中にこう QR コードが急に出てくるんですよ、はい、でその QR コードから音に飛んで、はい、音で、推理するっていうあの体験型小説なんですけど、そこにもこういろいろ、まあ、曲なんかも入ってきたり、それも全部作ってます、ね、そこまでいったんですね。あれ誰だっけかな、うわ、作者の名前、先生の名前忘れちゃったんですけど、ミステリーで6枚のとんかつって昔あったんですけど、ちょっとバカミスっぽいやつで、総兵権、あ、そうです、はいはい、の2の方かな、うん、なんかオッチというか種明かしが、うん、あの最後メロディーになってるから、本当はページ開いた時に音が鳴るように作りたかったけどダメだったから五線譜にしたみたいな、確かこうめっちゃ落ちるって言ったな、あのまあいいか、ずいぶん前の話だし、あの話があったんですけど、面白いですね。そうか、今 QR コードとかでもうデータを渡せるから。そうなんですよ、文章だけじゃないですよ、やり方。はあ、うん、ただまあそこをこう外部に委託しちゃうと面白くないんで、ああなるほど、全部自分で作って、音源編集から何から役者さんのギャラも僕払って、はい、もらって、ウェブのアップまで全部自分でやるっていうのにこだわって。音もうオチの出し方ってもうそういう感じなんですね。絵一枚もあるじゃないですか。そうですね、それあのいけないっていうシリーズで、はい、あの最後に画像があって、はい、その画像を見ることで大きく意味が変わるとかやっていて、もうあとはなんかあの匂いとか、なんか残ってるのがないなと思って。そうっすよね、視覚やって聴覚やって、
次は何だろうってもう本が劣化していくとかじゃないですか劣化してなんかあれ誰だ淡坂先生かな間切っていくと別の本になるっていうあれなんだっけかな、あ袋閉じになってるんですかね、はい、袋閉じになっててその間切ると間のページがなって短かった短編が長くなったやつがあったんですよ、はいはい、それは長くなるじゃないですか、はい、逆に時間を置いて文字が減ってキュッとなって落ちになったらめっちゃかっこいいですね。ああいいですね。ちょっとこう日向に置いといたらページとページがのりでくっついて開けなくなって二度と読めないですけど量が減ってはまだやってないか。いやだってあれ商品価値が下がる方向に劣化ですもんね。うわそれ難しいか。これN はデジタル版はあるんですか。あ、 あります。電子版、そう、本を作るときに最近は電子版のことも考えなきゃいけないんで、はあ、それ袋閉じ系が、まあ、一切できないんですけど、はあ、N の場合はもうボタンを押すとその瞬間に飛ぶっていう、むしろ電子版の方が読みやすいかもしれないですね。まあ、本をひっくり返したりみたいな楽しみはなくなっちゃいますけど、そうですね。これカバーつけてなくて外読んでたらあいつ何も読んでねえなって思ういや本当ですねバカの読書みたいな。そっちの先生のやつも両方に表紙をくっつけてたんですけど、ま、なんかバレないようにみたいな。もうこれだと完全にあいつ読めてねえだろなるもんな。さあというわけで小説家の伊藤先生お越しいただきましたけど、720通りの読み方がある話題の著書 N 集英社から単行本、あご著書単行本ですね、文芸タグモが出ております。皆さんぜひ手に取ってください。お願いします。これまあさもう正直新作の話まで聞いちゃって、これは大丈夫、それは集英社さんから出さないみたいなことなんないですか。大丈夫ですか今の。ああなんか多分表に集英社の人いるんで、はい、多分聞いてますよ。そうですよね、うちから絶対出してくださいってなりますよね。だからもう新作のアイデアまでいただきました。本当にいろいろ伺っちゃってありがとうございます。ありがとうございます。ということでゲストの道尾修介先生でした。ありがとうございました。ありがとうございました。